じゃあ、はい。あけみさん、はい。今日のお宿。お宿。お宿。この外。ね。この。トムソーヤとかね。ウエスタンランド。な感じ。ちょっと階段が急でね。コタが登れなかった。こっちにもデッキがあってさ。見てみて、ハンモック。はいはいはい。まあ、グヘってなるからやめよう。あなたの大好きだね。そう、グゲってなる。グヘってなるから。一応ね、こっちまで。ずーっと。そう。デッキがあって。デッキがあって。で、ここなんか一応閉めれるみたいね。コタ遊べそうだったけどね。あんまり関係に行かせなかった。で、ここが。ドアオープン。はい、お部屋でございます。はい。あ、なんかいる。なんかいる。くつろいでます。この二段ベッドというかね、ロフトと呼んでいいんでしょうかね。まあ3人用って言ってたけども、まあひっつめれば5人。で、エアコンもあって、電源あって、そうそう、エアコンあってね。お部屋の電気がここにね、つけてみて。あ、これは外。あ、こっち切っちゃったから。なんかいる。ワンコも一緒に行けます。はい。ね。よかったっすよ。テラスはこんな感じですね。焚き火やっていいっつってたけどね。そう、レンガの上に。レンガで。やっていいっつったけど。まあ、そんなにゴーゴーに燃やさなければね。まあ、うち今回やってないですけどね。ここ女子トイレいっぱいさ、オイルランタンを流しにもほらちょこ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 オイルランタンをつけてくださってて、なかなか雰囲気がいいんですっけ。で、こちら女性優先ってなってるけど、一応なんか共有らしい。で、トイレを開けますと、じゃじゃーん。すごいっしょ、すごいっしょ。このお飾りでドア閉めて、トイレ、まあトイレ普通のトイレなんですけど、トイレに座ったとします。トイレに座ったとしますね。座ったとしますと、このまばゆい壁画オブジェで、まあトイレットペーパーを取ろうかなと思ったらね、脇にこんなちょっと写していいんだろうね、きっと木だから。こういうちょっと愉快なお飾りがあったりして、これ女子トイレなんでくりちゃん撮影に来れないからさ、ちょっとトイレに持ってまいりました。